にゃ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 。喜ぶがいい神よ、英雄の船が来る。できることを探せ、必要なことを思え、どうすればいいのかではなく、自分が何をしたいのか悟る。泥臭くもがき続けるがいい。何も決することができず立ち尽くすことこそ恥じろ。それは子供ならぬ神であっても変わらない。この千年私ももがき続けた。なるほどね。それがアスピーも言っていたフードの男か。はい、千年もの長きにわたり生き続ける存在、それは神々に他ならないかと。真意も感じたというのなら確定だろうね。あのヘルメス様、キュラス殿の目的は一体何なのでしょう。やはり神域内にいる神となると、あの方こそが今回の発端にして元凶なのではと。その物言い、何か引っかかってるようだね。はい、自分にはどうしても悪いお方には思えず、あの方もまた苦悩されている。なぜかそう感じてしまいました。竹三日月は本当に君をまっすぐ育てたようだね。それはどういう。憎むべき相手だとは分かっているのですが、自分たちには計り知れぬ苦悩を抱えているような、それが自分に悪心ではないと感じさせて。いい子だね君は。ミコトちゃんは感じたままに動けばいい。それがヘスティアのためにもなるはずさ。キュロスってやつも言ってたんだろ、立ち尽くすことこそが愚だと。はい、彼が何者であろうと君たちのすべきことは変わらない。俺はそう思うよ。その通りでした。自分はヘスティア様の眷属。あのお方が味方でも敵だったとしても、体温ある女神に報いる、それだけは果たしてみせます。ああ、それがいい。君が黒い髪で本当によかったよ。はい、いや何でもない、気にしないでくれ。さあ明日はいよいよオリンピアへ突入だ。早く寝ようじゃないか。ほう、神の気まぐれは君の髪に降りたってことなんだ。